ポッドキャストは自分の人生を変わりました。ポッドキャストは自分の人生を変わりました。レシェプの皆さん、おはようございます。本日みんなを紹介したのは3つのポッドキャスト、自分は日々に耳にするポッドキャストです。で早速ですが、1つ最初のポッドキャストはですけれども、これはゲイリー・ビナチャック の Ask Gary V というのポッドキャストです。まあ、全ては英語のポッドキャストなんですけれども。でそのポッドキャストでは、ゲリー・ウィーはいろんな人が、まあ、世界中で彼に質問を聞いて、で彼はその質問を答える。まあ、彼は、まあ、現在 の哲学者ですね。まあ、そのちょっとね、でも口が汚いからお子さんと聞かないでください。2番目なんですけれども、これはセフ・ゴーディンのアキンボというのポッドキャストです。まあ、これはだいたい自分が起業者の、まあ、その起業者向きの、あるいは起業者になりたい人の、ちょっとその起業の哲学や、まあ、いろんなね、歴史からのものもあって、すごく楽しいし、あとはね、マーケティングとかもちょっと含まれているし、すごく楽しい。では、3つ目のポッドキャストなんですけれども、自分の大好きなポッドキャストで、パッド・フリーノのスマートパッシブインカムですね。これはどちらかというと、自分の、まあ、含み的 の収益をもらうの方法を彼は、まあ、教えてくれる。まあ、自分か他の、まあ、大体からはね、いろんなゲストがいて、でそのゲストは大体自分の物語を語って、でそこからどうやって彼は、まあ、彼と彼女は収入を得るかって、まあ、ちゃんとその物語だけじゃなくて、こうそのストラテジーとかね、その策略も大体言ってるから、あとはボーナスも多くて、すごくいいポッドキャストだと思います。ではレシピの皆さん、本日ご覧いただき誠にありがとうございます。もしあなたは対人恐怖症の人ですだったら、この動画をご覧になってください。次の動画に会いましょう。